ずんだもんなのだ。2025年4月26日土曜日、晴れ。ウェザーニュースによると、ゴールデンウィーク初日の今日26日は北日本や東日本で大気の状態が不安定となります。内陸部や山沿いを中心に急な雨や雷に注意が必要です。お出かけの際は空の変化にお気をつけください。傘があると安心なのだ。もう寝るのだ。